ハロハロー。はい、おはようございます。おはかじゅ、略しておはかじゅ。6月9日、第47回かな。エイペックスレジェンズをやっていく前に、M 拾っていきましょう。はい。高速標準、まあ、いつもかな。動いて打つやつはな、この手の動いて打つやつは結局実戦でやんないとゲームによって違うとしか言いようがない部分はあるよなとは思う。で、結局これって同じ動き方で来るからあんまりフラフラしないからさ。それだったらまあ機重走者の方がフラフラしてくれるからある程度いいのかなと思うな。簡単と五角形はあんまり強みを感じない。ということで高速標準やっていきましょう。やっぱこれが一番ね、手応えある。うん。9万点なんてあれどうやっていったんだろうなってぐらい高速標準の成績が悪い。行き過ぎなのかな。ちょっと待ってね。マウスの感度の問題かな。若干増やしてみようか。昔いくつにしてたんだろうね。前なんかの時にリセットしてしまったから、それでずれちゃったんだよね。当たりやすくない？あれ ?30 ぐらいでいいんじゃないこれもしかして。30だとちょっと操作ができない。29.5。これかな。関係ないわ。当たんないときは当たんないわ。うん。あとちょっと分かったんだけど、多分機重走者の機重をやっている癖で若干その反動を軽減しようとして押し込んじゃう癖があるな。マウスを下に押し込んでしまう癖があるから、それでずれてることがある。普通にハンドガンとか打ってるときは普通に、その場で押さないといけないから、マウスを動かしちゃいけないから、グイってしちゃいけないんだよね。硬くなりすぎてるな。やばいな。落ち着こう。うん、ラスト。うん。はい、機重走者。ちょっと普通にやってみようか。ハンドガンで。
よし。ラスト、反射。神経。寸経。反射寸経。ふう、よし。さて、じゃあ、エイペックスレジェンズやっていきましょう。ほいと。トゥティトゥトゥトゥティトゥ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 。そういえば昨日パスファインダーで終えたんだったね。テントゥンテントゥンテントゥン。テントゥンテントゥン。はい、じゃあ本日1回目や切断。嘘はつかねえ。俺はこいつが得意なんだ。いや違うか。
それ先悪いね。あ、選択肢だ。あ、よかった。なんだ、単純に。あれか。一瞬切れただけか。よかった。決断かい結局。どっちやねん。だろうが。二人でやったろうじゃないのよ。勝ちますよ。じゃあ、二人で。いいんですね。ほら、めちゃめちゃ強い人ですよ、味方。今回のチャンピオンを紹介します。シーズンの開幕だ。動きたくってうずうずするね。動きたくってうずうずするね。どうかな。足が一人になってる。やったろうじゃん、じゃあ。見したるわ、じゃあ。着地に向いてるかもしれないが、どうだろうな。やったろう、じゃあ。嵐に嵐たるわ。ジャンプはそれなりに自信あるよ、こっちは。山越えてジャンプしていくよ。ジャンプ結構うまいよ。しゃおらい。おら。あるぜ、俺だ。ほいしょい。ヤッホー。誰にも四季は訪れる。受け止めよ。まあ、一人倒したし。はい。はい、というわけでね、Apex Legends やっていきたいと思います。今日もね、頑張っていきましょう。よろしくお願いします。お友達2人いれば、ポイントもらえるんだけどな。友達でライブやってんのはな、このゲーム。寂しいな。面白いよ。あ、バカンじゃん。ほい。お、紫あるよ。お、オクタンのバナーポーズ。じゃあ装備しとこうか。パスファインダーくんな。あ、バッチついてたんだよな。あれ恥ずかしいから外したいな。まずパスファインダーとミラージュだ。どうしよう。あ、しかも1番目だ。多分2人ともパスファインダーとミラージュやりたいタイプじゃないのあれ。じゃあどうしよう。ハウンドかな。ジブラルタルかな。面白くなりそうだ。パスファインダーやっちゃった。ごめん。選べばよかった。正直に言おう。俺は怖いんだ。心の底からな。なんてな、俺に怖いものはねえ。で、カーソルを合わせてあるやつじゃなくて、あれなんだね。クリックしなかったら、前に選択してたやつに自動的になっちゃうんだね。ごめんね。ごめんね。パスファインダー使いたかったよね、普通に。多分。申し訳ない。いいぞ、最高だ。戦おう。いやー、2人ともパスとミラージュ使いたいのがなんとか分かってなんで。ジャンプマスターか。じゃあまあ飛びマスター。まあじゃあ飛びマスターっつってね。サンダードーム行きますか。ここに着地するのがいいと思う。了解。2人とも譲渡してくるわけだから文句はないでしょ、基本的には。800でいくよ。いいよ。呼吸器系があるなら息を止めた方がいい。あれ1人いなくない？あ、なんか個別になって遅れてしまったのか。いや、なんか広告機についてない。早いわね。
まった。マップを確認するのを忘れるな。グラップルを使用。次のリングはかなりリロード中だ。リロード中だ。うんさようなら。あなたが誰でも関係ない。ここは私の戦場よ。この子どうしたの？え？この子どうしたの？こんなど真ん中で。ん？謎。別にボットとかじゃないのにね。なんだろう、突然具合悪くなっちゃったかな。まあなんか2戦続けて即終了って感じだったけど、まあ気を取り直していこう。オクタン、ミラージュ、パスファインダー。俺はついてるんだ。生き延びてやるぜ。今日という日はいつか誰かに話せる時が来る。そうだ、こんなことがあったんだぜってな。必ず勝って生き延びる。必ず勝って生き延びる。てれれれれん。今回のチャンピオンです。今回のチャンピオンはレイス。死になどひるみはしない。あ、ついてやってる方だよ、チャンピオン。南に行こうよ。さて、どこ行くの？どこでもいいよ。ソニックファイヤーオークス。ファイヤーオークスな。了解。さあ行こう。楽しい長距離落下だ。楽しい長距離落下だ。来てるやつらはオラズかな。オラズだね。よし、大丈夫そう。よっと。報告。ファーストキル発生。最初の脱落者の誕生だ。はい、拾いになった。ボディシールドを発見。この辺りでアイテムをレベル1だ。探してみる。ラウンド1。リングの顔。お、いいねいいねいいね。武器あるよ。もう早速あるよ、武器。フラットラインと AVA 音。オッケーオッケー。もう戦えるじゃん。武器の引きいいよ、今回。デコイで騙してやる。ネックバースト。レース開始。ライトマンにじゃあここいらないんじゃないかな。ボディシールドを発見。レベル1だ。まあ、それもいいかな。
れなんだ。あ、僕プラウラ。いいね、ヘビのか。これが欲しかった。拡張ライトマガジンを発見。レベル3だ。バレルスタビライザーを発見。レベル2だ。ピースキーパー欲しいな。ブラックバストいらない。ヘムロックを発見。ありがとう。ヘルメットを発見。ここレベル2だ。回復が全然ないから、やってますわね。怖いですわね。よっ、弾が当たったら死んじゃうでしょ、危ないな。ショットガンボルト。トリプルテイク、トリプルテイク、なんか久々にトリプルテイク見たらトリプルテイクされてくるな。よいしょ、行ってみよう。エネルギーアムが全然ないけどね。まあいいけどね。なんかスナイパーストック的なの先どこかになかったっけ？グラップルを使用。これじゃ足りん。まだまだ上げるぞ。ラインを発見。しっかり行こう。ヘビーを持ってないかな。持つか。よし。バックパックを発見。レベル1だ。いいや。バックパックはもういいかな。ピースキーパーを発見。残りわあ半分だ。このまま勝とう。そう。敵を確認。ピースキーパーを発見。ピースキーパーを発見。間違えたからびっくりしたね。シールドを発見。レベル2だ。ありがとう。ありがとう。シールドセルを発見。拡張ライトマガジンを発見。レベル2だ。リーダーが生まれました。これは使える。誰か新しいキルリーダーを片付けてくれ。生意気だ。生意気だ。騙されろ。大丈夫かな。警告、リング閉鎖中。よかった。もうリングの中だ。まあ、テルミライフルかな。いや、誰もいなかったんじゃないここ。上で打ち合いしてたけど、こっち多分探索しないで行ったっぽいな。アイテムあるもん、全然。ケアパッケージ。開いてないし。ケアパッケージなんじゃん。ケアパッケージが来たぞ。いいね。フラットラインじゃなくて、こっちにつけて。よし。フラットラインは。いやー、まあ、近い入れか。よし。ケアパケめっちゃ近いやんけ。あれ取りに行こうよ。スナイパーストック。気にしない。ライトアーモー発見。スナイパーストックはスナイパーストックを発見。レベル3。ライトアーモー。ライトアーモー発見。あれ取りに行こうよ。来てるよ。グラップルを使うよ。騙されろ。終わりか。なんか大したことなかったな。あ、もう角間がレベル3あったからいいや。テルミットグレネード。爆発するぞ。どうしたの？突然テレミット投げたの？
なんかあった？嫌なことでもあった？遊んでるの？どうしたの？ハマったの？ラウンド2、リングのカウントダウンが始動。ハマったっぽいね。新しいキルリーダーが確定しました。そんなことあった？誰か新しいキルリーダーを片付けてくれ。生意気だ。報告、次のチャンピオンはこの俺様です。いっちゃうよ。いつまでやってるの？くわい。あ、バックアップじ新しいキルリーダーが確定しました。新しいキルリーダーか。すぐに変わってやるよ。向こうはどうなってるかな。こっちへ行こう。バックパックを発見。レベル1だ。バックパックを発見。レベル2だ。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル2だ。ゃん。エネルギーは持っちゃう。やってるやってる、やりに行こうぜ。助かる。ギャフローギャフロー。ギャフるぞギャフるぞ。ほほい。を発見。ケビアンめっちゃあんな。さすがにこんなにいらなくない？よし。敵がいた。しょぼそうだ。ショットガンのスコープがいる。残り1分だアミーゴ。リングはすぐそこだ。あともう少し。残り45秒。リングは遠くない。大丈夫だな。悪党がいるぞ。残り30秒。リングまでもうすぐだ。こっちを探索しよえ、逃げるの？いいよ。了解。こっちが先に見つけてるから、う。イエスだぜ。あんまりそのお尻を追われるようなことしたくないけど、あの子ら多分リング来るよ。だって。ロケット。敵を発見。RE45 を発見。モザンビークを発見。あっち。リング閉鎖中。あっち。G7 スカウト注射器を発見。すでにリング内か？走りたかった。開封済みのサプライボックス。キルリーダー撃破。一つ見つけた。敵がいた。しょぼそうだ。ケアパッケージ輸送中。気をつけろ。敵がいる。こっちを探索しよう。おい見ろよ。ケアパッケージ来てるよが来たぞ。よし。来てる来てる。よ、あそこに悪い奴らがいるぞ。敵が間近だ。目の前にいる。デコイで騙してやる。ダメージを受けてる。うわお！ダウンしちまった。シールドリチャージ中。
今どこから撃たれた？敵を確認した。射出完了。やべえ、これじりじりしない？ギリギリじりじりしない？ギリギリじりじりしない？でも厳しいだろうな。仲間を復活させるチャンスだ。新しいキルリーダーにいたぞ、すぐそこだ。いやナイスファイト、ナイスファイトだ。ナイスファイト、ナイスファイトだ。ウィングマンもうダウンさせたらやるじゃん。次のプレイヤーとかできないかな。自分を倒したプレイヤーだけかこれ。てかこの人チャンピオンの人じゃん。敵を確認。リザルトではなくて次のプレイヤーとかできないかな。いやさっきのミラージュの人が気になる。おー、なんかすごくなってる。大乱戦。今回すごい大乱戦だったんだね。みんなここに集中してるもんね。お、決まりそう。おお、マイナー。うわ、後ろにいる。これは分からない。これは向こうの作戦が違うし。うわー、すごい。今回すごい乱戦だね。ここに巻き込まれたんだから、そりゃまあなかなか我々のチームの実力じゃ難しい感じか。2対1対 2？ 一応バナー取ったんだ。あ、まずいんじゃない？これは回復が間に合わないね、そもそも。やるしかないでしょ。お、持ってるんかい救急。あら、ダメっぽい。あらー、これ厳しくない？いいコン取ってもな。リング入っちゃえば走ってって。うわー、厳しそう。タイマンっぽいよね。あ、仲間を残してくれた。力があるよ。
何が見てたの今の。今あなた何が見えたの？なんでそっちに持っちゃうの？あー、ダメそう。めっちゃ回復持ってんね。なるほど、そこの山あいからめちゃめちゃ回復持ってるからこそみたいな。いや、無理でしょ、さすがに。お、なるほど。ギリギリいけそう。ギリギリいけたら熱いよ。あー、残念。エイペックスのチャンピオンが誕生しました。結構見てて面白い試合やったね。まあ、トップ5入れたし、東京ラストにしようかな、次で。お、ミラージュか。じゃあ、パ。さあ行くぞ。面白くなるぜ。出なけりゃ判断が悪かったってことだ。生きてりゃそこから学べる。敗走は許されない。頑張りましょう。完了。ワクワクする。準備完了。ワクワクする。ゲームプレイ回数32。今回のチャンピオンを紹介します。私いくつぐらいなんだろうな。100ぐらいかな。まあ、飛びました。じゃあまあ飛びますだ。ここいい着地点になりそう。さあ行こう。楽しい長距離落下だ。いる？とりあえずいない。すごいとこに降りたな。よっと。ピースキーパーじゃん。嬉しい。ヘムロックか。まあまあかな。モザンビーク。モザンビークを発見。敵がいた。しょぼそうだ。撃たれてる。見つかった。脱出する。射撃開始。バウンシレスだ。ダウンした。撃たれてる。ラッキーだね。もう次のリング。ここに敵だ。標的が目の前にいる。スモークを使う。見つかった。脱出する。ファーストキ味ル達方のバナ成。ーを手に入れた。撃たれてる。やられた。ダウンしたわ。倒せないよ。世界が違えば結末も違っていたかもね。これは無理だね。ということでね、まあ、ラスト一旦ラストにしましょう。ご視聴ありがとうございました。明日もやっていきたいと思うのでよろしくお願いします。それではお疲れ様。バイバイ。